はい行きましょう。ガザワンボリューム1アニソンソロサイド決勝戦焚き火の VS シグバトルスタート。世界を全てこの国の中最坂の坂の種も誰も熟慮で
ンボリューム1アニソンソロ部優勝は優勝はシグ、おめでとう。じゃあ優勝したシグさんにはトロフィー、賞金の授与、そして副賞がたくさんございます。まずはリワードさあ盛りだくさんですよ。ウィナーボーナスには新潟の美味しいお米だ。準優勝のゆさんにも賞金とお米がお米の10がおめでとうございます。おめでとうございます。間違いなく接戦ナイスバトル、死闘でした。決勝にふさわしいバトルありがとう。